今日結構いい当たりしましたよね。うんでっか。何個だね。30後半かい。うん。いやー、いい曲がり。今回は投げ釣りしてきました。日の出前から大きな当たり、カメラ回してませんでした。ひろしさん乗った。すげえな。おお、暴れる。でっかいわ、これも。おお、浮かないですもんね。ああ、いいサイズ。黒。あ、マーガレータ、これもでかいわ、全部。はい。いいサイズ。やっぱ当たらないなと思ったら餌なくなってっから結構当たってんのよ。うん。言ってんのか。はい。あ、ついてた。ちっちゃすぎる。ダブル。でもめっちゃ流されて当たりあんまりわかんないですよ。よしさん乗った。これもでかい。あ、そうでもなかった。いや、曲がれですね。乗ってる。でかい。でかい。お、これダブルじゃないかな。表。ホッケ？あ、シャーク。怪しきた。
あ、暗くなった。オッケー。右にもオッケー。オッケーですね。たまには、まったり投げ釣りもいいですね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。グッドボタンも押してね。また見てね。